はい、おはようございます。トライジャーのボスです。いつもお世話になります。今日はブレイクアウト前の前期のねブレイクアウトの、パーツっていうかもうウインカー周りをね、ケラーマンさんに書いたのでご紹介します。もうこれはもう皆さんド定番なんで分かっていただいてると思うんですけども、まあトライジャーの付け方としてはこんな感じっていう形です。やっぱし前のね、今のブレイクアウトももちろんかっこいいんですけど、これ前のブレイクアウトがやはりそのこういうスタイルの人気をこう作った車両なので、ある意味名機ですね。こんな感じかな。で、ケラーマンさんの分これちょっとまず見せますね。フロントのウインカーはこれです。このちっちゃいやつです、ね。左側もここです。ここについてます。で、リアのウインカーはプレートライジャー製のステンレスの、プレートにこのメッキのこのケラーマンさんをついてます。こんな形で、あとこれトライジャーのナンバーステーです。LED が仕込まれてきっちりと作ってます。今日も作ってこれね。でよくこれ斜めこの形っていうのがこんだけ隙間空いてるんですけど、これ意外にねタイヤがねこうストロークするとこのカツカツまで来るんですよね。だからちょっと、これより下げる、この形よりも下げることができなかったので、許してください。ここね。でトライジャーのシート、これもすごく人気あったと思います。発売当初からこの下に ETC が入る形にして、作ってもう何年になるかな、たくさんこうシートを使っていただいたと思います、ね。でちょっとエンジンはねかけずに、電源を入れてよいしょハザード出してみます。ね、ケラマンさんのこのウインカー、あとこれ木島さんとかからもね E マークの出てます。僕とこはね今ケラマンさんより木島さんの方をよく使ってます。値段が安いです。それとやはりあの日本の販売の分なので、あえてその海外のものを使うよりも僕はできるだけ日本で販売してる日本のものを使うように努力してます。だから僕木島さんのをこれからは使うと思いますし、であと今ね段取りしているのが木島さんのウインカーにちょっとカバーをつけて、かっこいいデザインができるような種類を作ろうと思ってます。まあでもこのケラーマンさんのこの E マークのウインカーについてはこれ TUV 規格も通ってるし、これはよく作られたと思います。試験を合格できるまでよくやられたと思います。でもこれちなみにウインカーの中身は韓国製ですよね。ねすごいね。なんかで LED とテールナンバー、あそれとこれナンバーとね今までのナンバーと違う形で新しいナンバーとを今デザインしてます。もう少しするとこのナンバーとのイメージがまた変わります。こう もっと薄くして LED を光をあの明るくして、でここにナンバーの、まあ、こういった重なった時にもっと綺麗に見えるやつを今作ってるんで、しばらくお待ちくださいね。こんな感じかな。やっぱしこれでもよく見えるよね。このちっちゃいのにこれだけね光ったらね普通のもんよりもいいと思います。こんな感じで作ってます。わからないことがあればすぐまたご連絡ください。よろしくお願いします。